おはようございます。起きたらゆうちゃんがすぐそばにいたので動画撮っていきたいと思います。近い腕枕。ゆうちゃんも起きた？めちゃくちゃ喉乾いたしトイレ行きたいんですけど、これでは動けません。毛づくろいタイム入りました。始まったら長いんちゃう？ゆうちゃん顔見せてよ、顔。無理か。画面にしました。できれば僕の顔は映りたくないんですけどね。大丈夫かな。体勢変わったらどっか行っちゃうかな。起きちゃった。こんにちは。起きちゃったゆうちゃんです。もう僕が起きたからなんですけどね。よく見ましたね。すごく右腕がだるいです。まだ寝る？よいしょ。はい。ゆうちゃんはもう4歳になりますよ。早いですね。いっぱい長生きしてね。寝る前はね、1回寝たんですけど、寝るから来てねって言ったら来てくれました。どう？この角度たまらんですな。この角度ね。
この辺はね、自分だけの苦労できないもんね。撫でてもらうか、大ちゃんとかにしてもらうしかないよね。下が好き、大好きです。お返しやと見せかけて買う。マジで力入ってない。そのまま寝るんじゃん。ギリギリで僕の顔が映らないようにしないと。ゆうちゃんのちょっと映ったかな。まあカットすればいい。カットで覚えたからね。ゆうちゃんどこ行っちゃうの？あったか、ここ。一緒に寝てたゆうちゃんの場所、めっちゃあったかいです。移動しちゃいました。ゆうちゃん。ちゃん、もうないよ。ちなみにイブはあそこで爆睡です。爆睡かな。イブ寝てる？寝てます。ライちゃんもいつものポジションで寝てます。今日はゆうちゃんと一緒に寝る回でした。皆さんご視聴ありがとうございました。よければ高評価、チャンネル登録お願いします。最後、ゆうちゃんありがとうございましたってさーてしません。前と一緒や。じゃあなんか生きてるか生きてないか分かんないイブで終わります。ではなー。